始めてもらいましょう。じゃあ辻さん乱入の方をお願いいたします。さあ始まります。さあ UFO エボジャパンが行われている。そうですね、裏で10カウント始めていきたいと思います。さあ10先、このなんか両側に映ってるの北斗の拳のあれみたいなねさあまずは開幕ジャブから。さあグランド、このそうですね、あとまずは中段からいきましたね。画面はある程度、そうですね、この押し、この押しでもう残念も画面端が近いです。そうですね、で中央は別に1回スキル最悪食らってもいいみたいなところもあります。さあこれは決まるか。決まった。まあいいですね。さあ軍勢は幸先よちラウンド取った。辻はやはりまあ残儀戦をやってるとはいえ、まあ、軍勢戦は全然やってないでしょうし、やっぱり場数自体はちょっときついかなというところがあって、開幕はやっぱ厳しいんじゃないかなというところ。ここでどれだけ強くいけるか。さあヘッド、辻はやはりスクリューをもらわないヘッドとかその辺の使い方が非常にうまいですね。残儀戦はかなり研究しているというところが。そうですね、それとやっぱりあの今の中段もね、やっぱり基本まあ食らうというか、ああいうのもフィニッシュ技には結構使えて、まあ確実に食らわなかったも逃げれるんで。さあしかしこれは終わったっぽい。お、ワンチャンあるか。さあまだなんとか生き延びたが、ダブラリー、これはどうしようもない。今のはもうどうしようもないですね。なんか永田正月が今から現地に来るそうです。ああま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 あ、なるほど。まあどっちのキャラも使わないから、うん、来てもあんまりコメント的にはどうだろうっていうところですけど。そうですね、いや正直しかも私もこの対戦あんまり分かんないんですよね正直。まあやっぱり大足とダブラリを残儀は当てたいんですけど、当たる前がダブラリは決まっていて大足は先に置いとかなきゃいけないっていうところがあって、多少やっぱり当てるにはそのも読み仕込みが必要だというところですね。そう、ただなんか普段のイメージ見てると、まあ通じと軍勢はあんまり見たことないんですけど、軍勢はなんかバイソンにあんまり負けてるイメージがない感じですよね。ただちょっと通じがやっぱブランクのせいなのか、ちょっと置き攻めでダブラリ食らってるのが気になりますね。あ、多分あれはちゃんとやれば潰れるはずなんですができてない感じです。そうですね、ああそう、今みたいに台足は相当先読みで置いとかないと一歩勝ちできません、うん、さあこれは今のはダッシュをスター、うん、まあ見知らないですね。さあ軍勢が先行してますね。この辺はある程度まあ通じも織り込み済みか、いや両替をするのか、両替するのか、100円で十分だと思っていたのか通じ、さすがにそれは舐めすぎだろう。そうですね、まあ、まあ、この両替で今200円分だけ両替しました。そうですね、あくまで200円で十分。190、いや肉例だと思いますよ。まだ、まあ、だからそうですね、これで一応通じは最後までのクレジットは手にしたと。まあ軍勢は肉例があれば十分だと、そういうことですね今のは。いや、2回両替して200円なんで8クレ分両替したということなんで、一応最後までいけますね。さあダブラリー、さあ今度はあとやはり通じちょっとダブラリーをもらってしまっている。うん、いいっすね今の中盤。さあこれはダッパー、あー見せるかねー。いやちょっと通じまだあれですね、つかゼロダットですからね、別に上から行かなくてもよかった気がするんですが、どうなんでしょうこの辺。まあ序盤なんで自分の動きも確認したいところなんじゃないですか、普段の動きで勝ちたい的なところあるでしょうね、うん、随所にいい動きを見せてはいるんですが、やはりちょっとしたミスから軍勢が勝っているという今のところの流れですね。さあこれで 3-0、
X の残儀は強いんですか？弱いです。あ、まあでも弱いけどもすごいいいキャラですよね。そうですね、うん、一部のキャラにちょっとダメで弱いっていう思われがちなだけで、ただすごくやっぱり腕がいるキャラなんで職人肌の方が多いですよね、残儀使いは。さあ、この二人の因縁は私もよく知りません。旧長瀬でのほうは知ってるでしょうね。まあ昔から因縁のライバル感はありますが、さあ、ゴーを逃がして掴んだ。しかしコンボをミスる。さあ、10先とはいえもう3本取られてる通じ、いい加減立て直したい。さあ、同じ学校の先輩後輩と書いてありますが、違う、今違う、軍勢から違うというあの発言がありました。さあ、しかし画面では軍勢がやりたい放題やっています。これで死なないが、もう体力ない。さあ、しっかりはめきって。そうですね、これちょっとやっぱり軍勢が落ち着いて戦ってますよね。ミスをとにかく動かさないようにしようっていうのがすごい見受けられるような対戦模様ですよね。さあ 4-0、 さあこのまま行ってしまうのか。まさか。おっと、ツージーのカラーが、おっと、これはタマちゃんカラーになりましたね。これはタマちゃんだぞ。おとちがこれは負けるわとひどい味を飛ばしております。さあ、タマちゃんは投げキャラが大の苦手です。さあ、上、いや、リスクある行動を通していきますね。しかし食らって、さあ、ピヨってしまう。まあ、軍勢はちょっとやっぱりそのミスらしいミスが今のところないですよね。そうですね。一方やっぱりツージーはかなりミスで落としてるラウンドが多いので結構痛いですね。立ち回り自体はそこまで強キャラちゃいますか、小村さん。ところなんですけど、いや、まあ、ザンギ強キャラですよね。さあ、このまま圧倒してしまうのか。さあ、これで 5-0。 わざわざ、あ、眩しいっていう感じの、そのね、いや、これ、軍勢はすごいミスがないですね。ミスらしいミスが。いや、でも、軍勢めちゃくちゃ気合入ってますよ、この顔見たら。ツージー、ここは冷静、冷静になりたいですね。ですね、こんな気合の入ってる軍勢、確かに見ないですね。ツージーは、まあ、それだけ因縁がある二人なんで、軍勢はもう何があっても負けないぞと。最初の1試合目ぐらいですか、ラウンド取ったのは。ほとんど取ってないですよね。さあ、これですよね。ちょっと、起き上がり向きになりすぎてる感ありますかね。毎回大体飛びに行ってる感じありますが、重ならないタイミングでも結構飛んじゃってるんで。さあ、ターンパンチにダブラリー、うん、これね、なんかね、ちょっとね、見てて思うことは、やっぱりね、やってない時ってせっかちになりがちなんですよね、疎通の内容が。そうですね、ちょっと通じ、今の通じにはそれがまだ見受けられてるかなと。降りに行ってるんですけど、その降りに行ってる行動を返されてるんで、やっぱりここでちょっと落ち着いて立て直してほしいところですね。おっと、下から埋めていく。さあ、大足、これは入ってる。しかし、まだクレイジーも溜まってるし、まっすぐ行った。今のスクリーは良かったですね。いや、もう怖くて打てねえだろうと。ちょっとまあ、いう感じですかね。お途中の方からちょっと2人の因縁についてちょっと話してもらいましょうか。いやいや、因縁ってみんなが言ってますけど、2人とも純粋にこうキャラ的なものもあってライバル関係なんですよね。やっぱキャラもライバルだし、こうプレイヤーとしてもなんかこいつには負けれないってあるじゃないですか、やっぱりね。えそういう2人だと思うんですよ、やっぱり。で、そうなんですよ、さあ、おっと、チョップからスクリュー、新しい。さあ、しかし完全に軍勢ペース。さあ、ちょっとアントミシ食った。さあ、通知落ち着いてきた。おっと、しかしこのなんか起き上がり、やっぱりね、飛びが重なってないんですよね。バイソンかわいそうって言われてるんですが、ここまで一方的にはならないと思うんですけどね、本来は。まあ確かにその一回ハマりモードに入っちゃうときついんですけど、ただ軍勢に勝ち越せるバイソンって見たことほとんどないですよね。
一番いい勝負したのが前世紀の通じだというのが事実なんですよね。ただまあみんなのこう意見聞くとキャラ的にはいい勝負って感じで、そうですね、まあ理論値だとバイソン有利まであるんですが、実戦だとやっぱ残虐勝つことが多いみたいな、そういうカードではあると思うんですが、まあ、そうね、一勝して、うん、まずは通じ一勝したいところですが、さあこのでも最終ラウンドもさあ割ってく、まあ、通じはねちょっとね職場の関係でちょっとなかなか最近できずっとねできてなくて、今もちょっと兵庫県の山奥にこもってね、普段触れないという感じなんですね。さあコメントに軍勢のトレモと書かれています。かなり一方的になってます。さあピヨッテ、おっとピヨッタ、さあちょっとコンボがミスってるが、いやでもこれ10詐欺だと結構勢い乗ったを勝っちゃうみたいなのが、まあ、いやだその 2,3 本取られた時に止めれるかどうかが重要なんですが、これはまあ一回食らっていいでしょう。まあ、これはしっかりガードしてもらえ、ね、これはいいでしょう。次があーっとさあこういうとこですよね。さあようやっと通じが1本先行しましたね。いや通じも1回調子を取り戻すとね怒涛の連勝するプレイヤーですからね。いや、 やばいんですよね、うん、全然ねあるんですよ。たださすがにこれは軍勢の貯金が大きすぎる感はありますが、 7-0 ですね今、うん、今 7-0 ですね。さあしかし1本取れば流れは変わると思うので、さあこのラウンド重要。通じ、通じはこの試合は是が非でも取らないといけないですね。ダブル、あっと、さあ素直にパラしていって、軍勢もちょっと焦ったか今のは。さあもう下くらグランドが刺さると死ぬので、さあついに通じが取った。さあ通じ一勝、さあ拍手が巻き起こる。さあ通じとしては応援される自分は予想していなかったはずです。さあ関西勢はね大体こう劣勢の方を応援するんでね、ね弱い者の味方というね。ということは今通じが弱いのか。さあしかしこっから楽しみですね。さあこのでもね、2勝目をストレートでねしっかり取れると、ここで3連勝ぐらいできると一気に、あーっとしかしこれはまあこれはしょうがない。この後の読み合いですね。あ素直にパイル、あ死んだ、あパイル死んだな。軍勢得意のパイル、まあみんな得意か。受け身取れるかと思いましたが取れませんでしたね。さあ正月が到着するまでに通じは持ちこたえられるか。さあ高かった気もするが食らっている。さあ大足だ、今の食らったの痛い。さあおっと端っこの一番だ、運んで、おっとしっかり取り返す。通じは全部、おっと小本さんが今のはうまいとお褒めの言葉がいただいたぞ。リバッサのタイミングで通じは全部無敵技振ってますね今のところ。いや弱いキャラっていうか、まあザンギーとかもそうだと思うんですけど、やっぱり、ね、相手に技を出させてそれを狩るっていうのはやっぱり大事なんですよね。それの今のは典型的な例ですよね。ラウンドが取れた。さあこれはもうどうしようもないパターンですね。ちょっとやはり画面中央でスクリューの読み合いで通じが全部曲げてる感ありますね。リバサーの無敵技を全部ガードされているというところ、まあ、オキスメもみんな失敗してるイメージがあるんで、ちょっとやはり立ち回り自体はさほどそんなに差があるとは思えないんですが、おっとどっか行っちゃったの。火力ミスと火力差とオキスメの精度の差が出てる感じありますね。以前の前席通じの頃は本当にお互い勝ったり負けたりだったんでね。あーっと今のは痛い。さあこれで軍勢リーチ。いやでもねこっから取り返せんのがね赤鬼通じ、かつて関西最強を誇った。いややはり X の10先って勢いでいけちゃうんですよね。他の10先と多分ちょっと少し違うと思うんですよ。いやでもねやっぱ通じはこっから反骨心の固めの通じだから、いやしかしいくらなんでもこれきついっしょ。
あマイク両方入れとかないとあのダメなんで、通じセオリーにあまりとらわれないところがあって、そこは悪いところではないんですけど、こういう一旦劣勢になると決まっちゃうみたいなところはあるんだと思います。勢いで勝つプレイヤーだからね。そうですね、やっぱり安定行動はあまり取ってないので。さあ皆さんもコメントでしっかり通じ応援してあげてくださいよ。さあ画面端が近いが、さあなんとか中央まで押し返した。ようやくですね。そう、やっとちょっと画面が押せるようになってきた感じはありますが、そして、あとさ、あの辺どうなんですかね。あれは結構多分削りヘッドが安定すると通じは思ったんですが、今はそういう時代じゃないですね。安定しなかったってことなんですかね。残実からどんどん進化してるからね。さあしかし上は見えている。さああと一発、これは削り、おーって通じ取り返した。8人、いや急に今のやっぱりねできてるというのが、ちょっと通じ思い出したかのように上を見出しましたね。あ、そうや、上出しアッパーで落ちるの忘れてたっていう感じだって多分思いますよ。いや、もう確実にそうやと思います。そこ割と基本的だと思うんですけどね。まあでもそういう風に戻ってきた通じは強いですよ。いやそうですね、ただすでにリーチがかかってるので、ここはね、やっぱみんなの総意で20勝先取りに変更しましょう。それ軍勢怒るやつやと思うんですけど。分かってます、分かってます。さあこれ終わったっぽい。あーミスった。軍勢もちょっとミスがちょっと終盤出てきた。さあそう、こういうズーズーしいつかみが出だすと 2G のペースなんですが、さあおっといい勝負。どうだ、あダブル KO か。これはダブル KO、 2G 執念のダブル KO、 これはでかいですね。でかい。さあ、あ掴んでる。通じらしい動きになった、本当にこれは。さあ、そして沖の台足を今透かす余裕がありましたね。今まではちょっと単調な感あったんですが、ちょっと軍勢も前を詰めるのに苦労しだしてますよ。いや、軍勢もあと一勝のプレッシャーってやっぱあるから。そうですね、やっぱり 2G の調子が上がる前に勝ちたいっていうのはあると思うんですよね。さあ、まあ、10先もね、まあ、やっぱ勝てるときに勝っとかないと。やっぱりそうですよね、ギリギリですが風向きが変わってきた感はありますよ。さあ、正月、さあしかし正月が向かってるぞ。さあこれはここまでは確定。こっから、あーガード、いい出しっぱ、ガードできりしましたね。これはさあ 2G らしくなってきた。全盛期 2G の動きだこれは。あともう出しっぱで落としたかった。さあ、さあ下 9-3 踏みとどまっている。踏みとどまっていますよ。上を見てしっかりね、あのグランドダッシュストレートを当てれるところしっかり当ててますよね。さあしかし、これさすがに9なんで厳しいんですけど、これ結構わかんないですよ。いや全然ある。正直こっから10先だったら全然わかんないんですけど。わかんないですね。さあさすがにリーチがかかっているので軍勢有利は覆せませんが、いやただね、さっきのあの通じの2勝目からね、明らかに思い出した感がある。そうですね、上を見つつっていうところがもう全然意識が変わってるんで、対戦の。さあ通じ完全に支配した感じありますね。そうですね、はい。でも軍勢もこの流れを止めてこそね、本当に真の強者ということですよね。さあ調子に乗って掴みに行ったら死んだ。さあちょっと調子に乗りましたね、今のは完全に。降りに行ったってことですかね。さあ軍勢リーチ、降りに行ったんですが、これで軍勢がスーパーリーチか。このラウンド取れば勝利です。さあしかし全く そんなことは知った言葉とばかりに攻めまくっております。まあこれが通じですよね。さあしかしどうだ、これはまあいいでしょう。この後の置き攻め、
ダブラリ終わったか。あアントビしくじった軍勢。今のガードしていれば8割方軍勢勝ちだったと思います。いややっぱり得てしてこういうことがあるんですよ。これで辻が4。これがライバル対決と言われるゆえんですね。これ15先に変えたらおもろいで。さあさあヘッド、大ヘッド。そうなんですよね、意外とあの大ヘッド当たるんす。さあ見えてます ねあのバイソンとしてはやっぱりこの辺りで戦ってるっていうのは大事なことで、はい、やっぱり画面を押してることでね。さあここはおっとセーフ。まあ中央であればねスクリュー1回で済みますからね。そうですね、これも反撃はないです。さあただただ地獄好きが死んじゃうかね。それでさあ再びリーチ。さあダイエットどんだけ強気だな。しくった。打っとけ。おお新しい、あっといいスクリュー。さあしかしグ最後まで通じは自分のスタイルを崩さないが終わったか。おなぜフラパンは、あーこれは終了ですね。さあ勝ったのは軍勢、結局9対4ですね。 10対4ですね。あ10対4ですね、はい、さあということで試合を終えたお二人からコメントいただきたいと思います。まずはじゃあ負けた通じさんからちょっと一言もらいましょうか。はい、よろしくお願いします。いや強かったです軍勢、参った参った最後の方ちょっと動いてきたかなって感じありましたけど、ね、ちょっとね前半のアントミのミスで逆転負けしたのと、あとやっぱり軍勢が落ち着いてたんでなかなか崩せなかったですね。まあもうちょっと練習してリベンジします。どうもありがとうございました。ありがとうございました。これで 2G のスイッチが入ってくれれば嬉しいです。じゃあ、勝者の軍勢の方にコメントを伺います。おめでとうございます。いや、ありがとうございます。序盤あまり話がうまいんでこれはまさかまさかと思ったんですが、さすがの辻さんも練習がまだ十分ではなかったというふうに私は解釈し、次の戦いに備えます。まだまだぜひお願いします。ハメバイソンの人、ありがとうございました。ありがとうございました。